こんにちは、ネックス工業のカレンです。今回はオーストラリアの自動車市場についてお話しします。オーストラリアはその着実な経済発展とともに米国やインドといった国々を上回る高い人口増加率を記録している国です。自動車販売台数も年々増加しており、2023年の新車販売台数は121万6780台と前年比で 12.5% 増えています。特に注目すべきはオーストラリア人の半数が日本車を選んでいるという事実です。なぜそんなに日本車を購入するのでしょうか。今回はオーストラリアの自動車市場にフォーカスし、オーストラリア人になぜ日本車が人気なのかを深掘りしていきます。動画が良ければいいねとチャンネル登録をお願いいたします。それでは早速見ていきましょう。オーストラリア自動車市場は日本車が5割。オーストラリアの自動車市場は他の国には見られない独自の市場となっています。国内に自動車メーカーが存在しないこと、そして他国の自動車メーカーによる現地での生産拠点がないため、市場に流通するすべての車は輸入車となっています。このような背景の中でオーストラリアでは日本車が強い支持を受けており、新車販売台数の5割を占めるほどの圧倒的な人気を誇っています。2022年のデータによると、新車販売台数におけるシェアでトヨタが1位、マツダが第2位、三菱が第4位、スバルが第8位、イスズが第9位と上位10位内に日本の自動車メーカーが多数ランクインしています。これはオーストラリアの市場における日本車の強さを物語っていると言えるでしょう。オーストラリアでは広い道路と長距離運転のニーズから大型でパワフルな車が好まれます。そのため SUV が特に人気を集めており、トヨタ、ラブ4、マツダ、CX5、トヨタ、ランドクルーザーなどが消費者から高い評価を受けている車種です。さらに日本ではあまり馴染みが薄いかもしれませんが、オーストラリアではピックアップトラックも SUV に並ぶ人気を誇っています。特にトヨタ、ハイラックス、三菱、トライトン、イスズ、D-MAXがその耐久性と積載能力の高さからアウトドア活動や仕事での利用に適しているとして選ばれています。ちなみに隣国ニュージーランドでも新車販売台数のシェアでトヨタが1位、三菱が3位にランクインしており、日産、マツダ、ホンダなどもトップ10内に入るなど日本車の人気は高いです。売れ筋の車種には三菱、アウトランダー、トヨタ、ラブ4、スズキ、スイフト、三菱、エクリプスクロスなどがあり、これらの車種も地域の道路状況やライフスタイルに適しているために好まれています。このようにオーストラリアをはじめオセアニアでは日本車が圧倒的な人気を誇っています。常識を覆す21年連続トヨタが1位。オーストラリアではトヨタが一番売れていますが、実はこの記録は21年連続で続いているのです。その成功の背景にはトヨタが築き上げた厚い信頼と現地の厳しい環境に合わせた車種の提供があります。トヨタは1963年からオーストラリアでの操業を開始し、2017年まで現地生産を続けることで豪州市場に深く根ざしたメーカーとなりました。この長年にわたる関わりが消費者の間での高い信頼を生み出しているのです。またトヨタ車がオーストラリアで圧倒的な人気を誇る理由は、ただ単にブランドの歴史にあるのではありません。厳しい気候や未舗装の道路を走行する必要があるオーストラリアでは、耐久性と信頼性を備えた車が求められます。トヨタのハイラックスはその最たる例で、その頑丈さと機能性で現地のニーズに見事に応えています。
未舗装道路での走行はもちろん、多様な気候状況下でもその性能を維持できるため、多くのオーストラリア人にとって信頼できる選択肢となっています。さらにトヨタはオーストラリア市場のニーズに合わせた幅広い車種を提供しており、ファミリー向けの SUV から商用車まで幅広い車種を展開しています。これによりトヨタは様々なライフスタイルやビジネスニーズに合った車種でオーストラリアのあらゆる層から支持を集めています。オーストラリア人が日本車を選ぶ理由1、安全性と耐久性。トヨタをはじめ、なぜオーストラリアでは日本車が人気なのでしょうか。それは日本車の高い安全性と耐久性が挙げられます。オーストラリアの道路環境は、都市部の整備された道から地方の未舗装道路に至るまで多岐にわたります。このような条件下での運転には、高い安全性と耐久性を備えた車が必要です。日本車の安全性に関しては、先進の安全技術や厳しい安全基準をクリアした車種が多く、自動ブレーキシステムや衝突回避支援システムなど、事故を未然に防ぐ技術が多くの日本車に標準装備されています。耐久性においても、日本には車検制度があるように、一定期間ごとに車両の安全性や環境性能を厳しくチェックするため、高い品質を誇ります。長距離走行に耐える堅牢な作りとなっており、オーストラリアのように広大な国土を持つ国での使用に最適です。またオーストラリアを含む世界各国に整備工場があり、部品の供給もスムーズであるため、万が一の故障時でも迅速な対応が可能です。このように日本車は、その信頼性と耐久性、メンテナンスの利便性により、オーストラリア人から高く評価されています。オーストラリア人が日本車を選ぶ理由に、燃費とコスパ。オーストラリア人が日本車を選ぶ理由として、燃費とコスパの良さも大きな理由です。日本車はガソリンエンジンだけではなく、ハイブリッドエンジンなどの性能の高さが際立っています。これらのエンジンを搭載された車は、他国の車と比べて燃費性能が非常に高く、長距離を走行するオーストラリアではガソリン代の節約につながります。さらに日本車は性能の高さにもかかわらず、他の国々の車種と比較して手頃な価格で販売されている点も人気の理由の一つです。特に中古車市場では、比較的低価格で高性能の日本車を入手できるため、日本車が選ばれることが多いです。オーストラリアでは、日本ではすでに見かけることの少ない古い年式の車が現役で走っているのをよく見かけます。日本で走行した後にオーストラリアや東南アジアに輸出されることが多く、コスパの良さから中古車市場でも非常に人気です。このように日本車の燃費とコスパの良さも、オーストラリア人から人気の理由となっています。オーストラリア人が日本車を選ぶ理由3、抜群の信頼性。オーストラリア人が日本車を選ぶ大きな理由として、抜群の信頼性があることが挙げられます。トヨタをはじめとする日本の自動車メーカーは、長年にわたりオーストラリア市場に進出し、その品質と耐久性で消費者の信頼を獲得してきました。日本車イコール安心、壊れないというイメージがオーストラリアではすでに根付いており、これが日本車の選択を後押ししています。長年にわたる信頼の積み重ねが、オーストラリアにおける日本車の強固な地位を築き上げています。消費者が車を購入する際に重要視するのは、信頼できるかどうかでしょう。そして日本車はその期待に応え続けてきた結果、安心して乗れる車として幅広い層から選ばれるようになったのです。2027年に10兆円になる。オーストラリアの自動車市場は、2021年に約 506.0 億米ドルに達しましたが、今後の数年間で
著しい成長が予測されています。特に2027年末までには市場規模が 736.0 億米ドルを超えると見込まれています。その成長の一端を電気自動車の需要の高まりが担っており、オーストラリアが自動車輸入大国であることを背景に、さまざまな車種の需要が増加すると予測されています。このようなオーストラリアの自動車市場の展望は、自動車メーカーにとって大きなチャンスになることは間違いありません。消費者にとってはより広い範囲の車種から選べるようになり、よりニーズに合った車種を選ぶことができます。日本の自動車メーカーをはじめとする世界各国のメーカーが、成長が見込まれるオーストラリア市場でどのような戦略を立て、どのような車種を展開していくのかは非常に興味深いです。オーストラリアの消費者ニーズに応えるために、各メーカーはどのような革新的な技術やサービスを提供して競争に勝とうとしているのか、今後の動向から目が離せません。皆さんはオーストラリアの自動車市場についてどのように思われますか？コメント欄でお待ちしております。さらにこの動画が良ければいいねとチャンネル登録していただけると大変励みになります。X と LINE でも発信をしていますので、気になる方は概要欄をチェックしてみてくださいね。それでは今回の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。